どうも、コーズです。今回ですけども、ノイミーの全国ツアー、もしこれが恋ならば、君しか無理なんだよ、アットラインキューブ渋谷夜公演レポートということで、これブログにね、もう上げてるんですが、これを動画でも振り返ってみようというふうなことで、まあ、感想戦になりますね。ノイミーカメコラインキューブ渋谷ということで、Vlog はね、もうすでにアップしてますが、11月7日の話になりますと、3周年コンサート以来のノイミーということで、この3周年コンサートすらね、2年ぶりぐらいに行った話ですけど、今年結構ノイミー行ってるなっていうようなところですが、2022月以来だからね、9ヶ月ぶりか、というところ。入場の時悪かったっすよね。3周年コンサートの時ね、もう開演してから入場しましたよ。ですが、まあ、最近ね、YouTube もね、専門チャンネル立ち上げて、指原プロデュース絡みのモチベ結構高いっていうふうなところで、行ってきましたと。LINE キューブ渋谷、旧渋谷公会堂ですね。Vlog にしてます。ぜひそちらもご覧ください。うん。最近ね、結構頑張ってます。前通路の席だったんですね。17列とかだったかな。で、亀子席でした。で、比較的見やすかったですけど、まあ、傾斜緩やかだったのと、コンパクトですね。ここの会場は作りが。なので、まあ、ギリギリ肉眼で確認できるかなぐらい。傾斜が結構きつくないんで、緩いんで、まあ、ギリギリって感じ。で、みんな立つんすよね。で、まあ、なので、移行の意識のレギュレーションって、ここからは亀子さんタイムですっていう風なのが始まってですね、ここで亀子さんタイムは終了ですっていうのは、撮影 OK 曲の始まりと終わりっていうのが限定されてるわけですが、まあ、その方がまだ立って撮影して、手持ちでね、デカめのレンズ持って撮影するには、まあ、体力、撮影体力持つかなっていう印象。まあ、一番最強なのは HKT 式ですね。もう、全編フル撮画で一脚持ち込みかっていうのが一番いいけど。やっぱりちょっとユニット衣装とかもやっぱ飲み取りたいなっていうのはありますが、まあ、今月実はもう一箇所行けますので、そこで撮れる曲変わってればいいなっていうようなところですね。あと、ま、セトリは最後に載せますが、まあ、秘密演習と魔法ロバースタリスクあたりは最高楽曲。で、イコラブカバー曲がウィークエンドストロンでちょい脇っていうのは、僕個人的にスイーテストガール好きなんでね。ウィークエンドストロンも漏れなくそういう系なんで、該当すると。で、最後、ノットイコールミで締めるっていうのも最高。で、まあ、なんだろう、感想を言うと、やっぱ富田なんだかウィズその他感があるので、相変わらずそれが、なんか如実に現れてるし、むしろ富田なんだかちゃんショートになってさらにね、勢い増してるなっていうふうなところですが、あとまあ、ツイッターにも書いたんですけど、やっぱメンバーの体験に厳しいリノちゃんが桃犬の話っていうのを見てると、やっぱ歌唱力面として重宝してるなっていうような印象がありましたね。富田ななかちゃんを生かす上で桃犬の存在結構重要なんですよね。声質的にも。だからやっぱりそういったところで天秤にかけて桃犬の現状を生かしてるというふうなところなのかな。と感じましたと。あと、川名子の上がった風材で10人でしたが、まあ、12人の方がまあ良さそうだなっていう風味は感じました。あと、撮影環境的にはですね、若干遠かったですが、照明変な曲ない、手遅れ交渉みたいな曲ないから、まあ良かったかなっていうふうなところと、あとベストみたいなやつ流行ってんだなっていうふうな感想がありました。まあツイッターにも書いてあるので、ぜひ見てみてください。フォローもぜひ。写真も載っけてますんでね、ぜひ見てみてください。おぎはなが豊満でしたね。まあそれは皆さんご存知だと思いますけど、まあ富田なんかしらこんな感じ、ショートもこんな感じでしたね。セットリストで言うとこんな感じ。PIC、まあ、チョコレートメランコリーもめっちゃ良かったですね。だからやっぱ、CD 音源の方が良かったかなっていう感じ。ずるいよずるい、イコラブのずるいよずるいには意外とコンサートの方が良かったりするんだけどね。チョコレートメランコリーも徐々にそうなってくるんじゃないでしょうか。あとは PIC みたいな曲が割となんか聴けるようになってきたっていうのは自分の中での変化かな。あと、君はスパークルも良かったね。そんな感じですね。はい、感想終わります。ぜひぜひね、チャンネル登録、何卒よろしくお願いします。今回、新たにね、コズアンダーグラウンドというチャンネルを立ち上げてアイドル専門でね、毎日動画投稿中ですので、ぜひぜひ、まだお住みでない方、指原莉乃ちゃんを2008年のデビュー時から追っかけていて、なおかつイコラブの初、サツカイベントから、イコラブ、要は、サチハラプロデュースアイドルを追っかけていて、まあ、AKB も、まあ、2007年の4月から行ってるっていうぐらいの子さんで、なかなかいないと思うんでね。で、カメコでね。チームエイトでカメコとして鍛えられてきましたので、僕は。そういったところからも結構面白い話できるかなと思いますので、ぜひチャンネル登録していただけると嬉しいです。ご視聴ありがとうございました。